ここですなぁ。帰るの？せーの、帰るの？前回、ユニオークジャパンカップ東京大会に行ってきまして、まあ参戦したわけですよ。台風来てたけど、神谷さんが開催してくださって、このマシンを走ることができたんですけれども、楽しかったです。楽しかったですし、すごく、ミニ四駆やってるわっていう感じがあったんですけど、完走したかったですね。ちょっと悔しかったなっていうのも、いっぱいアドバイスいただいて、しっかりね、初心に帰って今回はビスを締めてとりあえず締めまくって、ちゃんとね、フレキの部分の改造の部分のしっかりビスも締めました。他の部分もね、ちゃんとね、ロックナットがっつり締めまして、ただ締めすぎた。今カエちゃんの改造はノーマルのカーボンのスライドダンパーがついてるんです。スラダン、そのスラダンの部分を固定しているここですね、ガツガツに締めました。ロックナットをしたら、レースを走らせてる時に動くは動くんですけど、そこから戻らなくなったんですね。このこう右行って左行ってのこの動きはするんですけど、なかなか戻らない。まあ、今ね、頑張ってちょっとその後急いでレース終わった途端に緩めたんですけど、ここだった。締めまくってしまいました。次かえちゃんがおそらくミニ四駆のジャパンカップ出れるのが東京大会3なんですよ。それがちょうど10月の15、16の開催ですかね。なのでそこに向けてあと3週間ちゃんとね、ビス締めて調整して、あとはこのフロントのスラダンをしっかりと動くようにして、次のジャパンカップ迎えたいなって思います。今ね、これフロントバリアにもベタベタにブレーキ貼ってあるんですけど、これはこの間新橋 のオーバードライブさんに行かせてもらって、そこでちょっとタイムアタックを挑戦してたので、ちょっとそれでブレーキつけてるんですけど、ジャパンカップはフロントのスラダンをしっかり動くように、戻るようにして、あとは他のところもしっかり調整メンテナンスして迎えたいなって思ってます。あとね、コメントもいただいてて、前回のかえちゃんのフロントの部分作り直す回でみんなから言われて、あれって思って気づいたのが、果樹くんさん、汗だくロミちゃん、しかも膝にドライバーを固定する神業も全然自分で気づいてなくて、ハロピーさんも、だから納豆閉める時のドライバー両手で持たなきゃ、本当に自分でもびっくり。アカウントさん、かえちゃんがミニ四駆のチャンネルでマスターさんと走らせてるのを見て楽しそうって思って、2日前にお父さん誘って始めてみました。めっちゃ楽しいです、いろいろ参考にさせてもらいますっていうね、アカウントさんからもコメントいただいてるので、声を大にして言いたいです。ドライバーを片手に持って、マシンを持ってロックナットを締めましょう。ロックナット持って、マシン持って、ドライバー持ちましょう。10月のジャパンカップに向けて、そこもちょっと自分自身も調整し直して、締めすぎるけど締めすぎにも注意、肩の力を緩めて、まだまだこれから、よし、10月に向けてやったるぞ。そうだ、皆さんいつもコメントもありがとうございます。全部読んでるんで、本当にみんなから言われて膝使ってるのも気づいたし、あとやっぱりこうやってかえちゃんの動画見て参考にしたいって思ってくれるのも嬉しいし、ミニ四駆を何よりみんなで楽しみたいっていう気持ちが強いんで、以上